主さん、主さん、いますか？ねえ、主さん。家族は帰ってこないし、もう会えないよ。どうして？みんな離れ離れにされてしまうからさ。主さんは何をしているの？いたぞ、あっちだ。怪我させちゃダメよ。なんだここ。びっくり。どうなってるの？